この劇場とパリもう深夜ですけど繋いでいますので、ひろゆきさんに、登場してもらいましょう。じゃあひろゆきさんお願いします。あ、よろしくお願いします。いや、なんか微妙ですよね。ひろゆきさん、なんで MC 今回引き受けてくれたんですか？いや、まあ、あのテレビ東京のちょっと狂った企画なんだろうなと思って、そもそも僕にオファーする時点でちょっとおかしいと思うんですよね。あの、まあ、僕はあの AKB の方々のことをあの顔面偏差値48って言ったことあるんですよ。だから普通ブッキングしないじゃないですか、そんな人。だからちょっとやっぱテレビ東京おかしいなと思ったので面白そうっていうのがありました。すいません。 AKB48 がまさに国民的アイドルとして輝いていた2010年、ひろゆき氏はある対談で、整形するとなんで仕事が減るんですか？両方だと思うんですよ。仕事が減ってきたから慌てて整形するから減ってるのかもしれないし、もともと落ち目の芸能人が整形をしてやっぱり仕事増えないよねっていう説か。これね、僕よく言ってんのは、この芸能人とかでもすごい顔が綺麗な人ってあまり売れないんですって。そう、 AKB の48のやっぱりマネージャーに聞いたら、すごい綺麗な子何人かいるんだけど、やっぱり4倍いますAKB よく見るとみんなヤバいっすよ。AKB よく見るとみんなヤバいっすよ。あの、みんな AKB をあのアーシャで見てるんですよ。アーシャと本物違いますよ、全然。あれね。本当にすみません。その説は。そもそもこのタイトルが出た瞬間から AKB を応援してくれてるファンの皆さんは、なんでそこと比べるのって言ってくださる人が多くて、私たちもそう思う人もいるし、イケメンすぎて女性でも惚れかねない美貌を持ち、現在の AKB48 を牽引する次回シングル選抜メンバー岡田奈々。坂道グループさんはその良さがあるから、 AKB は AKB で素敵でいたいから、なんかそこと比べて乃木坂に勝ったら全てがいいっていうのが違うなって思いました。じゃあ AKB さんの良さっていうのは具体的にはどういう部分なんでしょう？それ言われると分かんないです。ちょっとほら、あの本人たちも分かんないのであれば、ファンもあのこの子たちすごいよって言えないじゃないですか。そうですね。坂道だともう可愛いとか分かりやすい魅力があるので、じゃあ可愛い子たちと何にもない子たちどっちを応援しますかって、もう答えは分かった。 AKB に特徴はない。さらに、まあ、例えばそのじゃあ見た目がどうこうっていう問題であれば、じゃあ歌がうまいですとか、じゃあ根性があるからこんなことをしましたとか、その自分たちはその坂道とは違ってこれができるよあれができるよっていうのを、その48人いるんだから何人も言えるはずなんですよ本来は。でもそれが出てこないっていうのは、それを作ってなかったりお互いのメンバーのことを知らないってことなのかなと思ったんですけど。